今日はハードリセットです。今日はXiaomiのロボット掃除機 S40 にサイドブラシを取り付ける方法をご紹介します。まず本体をひっくり返します。ここがソフトブラシやサイドブラシを取り付ける場所です。このように押し込むだけです。これで完了です。よろしければいいねをお忘れなく。それではまた次回お会いしましょう。